マリサ、スピリットモンスターっているじゃない？あれ、弱くない？なんてことを言うんだお前は。いやだってすぐに手札に戻るし、正直かなり使いにくいでしょあれ。まあ確かに、そこは否定できないな。一応中には強力なやつも何枚かあるんだが。まあ、それはそうでしょ。効果が強くないと成り立たないわよあれ。だが、そのスピリットの中でもかなり厳しい評価のカードもあるんだぜ。何？存在意義がないってこと？そこまで強くは言ってねえよ。だが、それに近い感じにはなるな。ただでさえ厳しいのにそんなかわいそうなカードがあるんだ。ちょっと気になってきたわね。なら今回は、スピリットの中でも最弱最悪のスピリットモンスターを、10枚、私の独断と偏見も込みで紹介してくぜ。最初に紹介するのは、エスプリットバード伝えバトだぜ。なんか、天狗みたいなモンスターが出てきたわね。このカードは2016年10月8日に発売されたパック、レイジングテンペストにて収録されたカードで、効果はこのカード以外の場のスピリットモンスターを、バウンスする効果を持っているぜ。これだけ？ああ、これだけだぜ。もうこれ見ただけで使い道がなさそうなのがわかるわね。そうだな。そもそもスピリットモンスターは、エンド時に自力で手札に戻る性質を持っているぜ。なので、この効果を使うメリットが全くなく、かなり厳しい言い方をすれば、本当に価値のないカードと言える、モンスターとなっているぜ。あまりに厳しすぎる。なんでこんな効果を？一応使い道としては相手の場に留まっている、スピリットモンスターを除去するという使い道や、エスプリットヒーリングやスピリットのいざないなどの、スピリットモンスターが手札に戻った時に除去効果が発動されるカードと、組み合わせれば、自分メイン時に発動できるという使い方もある上に、風属性のためミストバレーの新風のトリガーにすることも可能。もっとも、自分をすぐにバウンスはできないので、エンド時まで待たないといけないんだけどな。使い道はあるのはいいけどやっぱ使いづらさはあるわね。そうだな、正直他のカードを使う方がいいまであるからな。一応、守備力は1800と比較的高いため、壁としても使えるが、それも他のカードがあるからな。だんだんかわいそうになってきたわね。スピリットとしての強みを発揮できているとも言えず、完全に自己完結してしまっていて出番を失っている、そんなモンスターと言えるぜ。次に紹介するのはマハラギだぜ。見た目は縄文土器がモチーフなのではと言われているようだな。そんなマハラギだが2001年11月29日に発売されたパック、ミサラジカルエイジ蘇りした魂にて収録されたカードで、効果は召喚リバースした時に次の自分のドローフェーズのドロー前に、自分のデッキの一番上のカードを確認して、デッキの一番上または一番下に戻す効果を持っているぜ。なるほど、ドロー前にカードを確認する効果ね。使い道がまたなさそうね。正直言うと全くないな。デッキトップを確認して、デッキにあった方が都合がいいカードなら、そのままデッキの下に送ってドローするということが可能だが、アドバンテージを稼ぐわけではないし、それなら強力で謙虚な壺を使う方が、デメリットはあるもののまだいいぜ。あれは3枚確認できるしね。何より、効果の適用が次のドローフェーズと遅いのが問題で、しかも、この効果のために召喚剣を使うのももったいなく、総じて、スピリットという特性と効果が噛み合っていないモンスターと言えるぜ。通常召喚かリバースしないと使えないものねこれ。そう考えると確かにもったいないわ。ステータスも低く、種族属性面でも少々恩恵を受けにくいため、かなり存在意義が問われるカードとなっているな。さっきのカードより存在意義が薄れるカードがあるなんて、今回はこんな感じだぞ。このように出番を得ることが難しいと言わざるを得ないこのカード。今後、評価される時代が来るのか、注目しておきたいカードだな。本当かな？次に紹介するのは乙姫だぜ。打って変わって、神様みたいなカードが出てきたわね。一応スピリットって日本神話がモチーフだからな。むしろこのあたりが本来の姿みたいなところがあるぜ。よくよく考えたらさっき出た2枚も神話に関連しそうな、見た目はしていたわね。そんな乙姫だがマハラギと同じパック出身のカードで、効果は相手の場の表側表示のモンスターの表示形式を変更する、効果を持っているぜ。まあ、さっきまでと比べるとまだ使い道はありそうね。そうだな。守備力の高い壁を攻撃表示にして突破しやすくしてもいいし、逆に高い攻撃力を誇るものの守備力が低いモンスターも多いため、守備表示にして突破しやすくしてもいいし、まだ使えるカードと言えるぜ。そこまで最悪という印象はないわね。だが、トータルで見ると正直使いどころが全くないカードと言えるぜ。そうなの？効果は優秀そうなのに。まずこのカード、せっかくの表示形式効果があるにもかかわらず、純粋なステータスが最低クラスで、しかも攻撃力に至ってはゼロ。つまり、このカードだけでは突破することが不可能となっており、ここが最大のネックにして、評価を下げている部分となっているぜ。確かに、これではせっかくステータスの低い方に表示形式を変更しても、このカードだけでは突破できないから意味がないというか、苦しい部分になるわよね。スピリットデッキという観点で見ると、モンスターの維持がそもそも難しいため、他のモンスターを必要とするこのカー
ドとの相性は悪く、使いどころが難しいカードとなっているな。状況をしっかり見て使わないといけない感じね。さらに追い風なのが同じスピリットモンスターに、つく読みが存在している点で、このカードは場のモンスターを裏側表示にすることができ、守備表示モンスターを攻撃表示にするということはできないものの、相手の効果も封じれること、何より、このカード自体攻撃力が1100あるので、ダムドやミカドなど、守備力が1000しかない大型モンスターを単体で除去することができ、完全にお株を取られてしまっているぜ。差別化できるとはいえ、裏側表示にできるのは強いしね。しかも攻撃もできるのならこっちが使いやすいし、また月の書の存在も大きく、こちらも裏側守備にするだけなのだが、速攻魔法のため利便性が高く、こうしたカードの登場で、このカードもどんどん肩身が狭くなっているな。時代の被害者って感じね。正直、このカードも召喚権を使ってまで使いたいカードとは言えず、壁としても力不足、一応重力のオノグラールなど、表側表示を拘束するカードと併用すれば、ロックをかけることもできるため全く使えないわけではないのだが、厳しい立場なのは間違いないだろうな。せめてステータスがあればもう少し出番はあったんでしょうけどね。次に紹介するのは、不死の鳥だぜ。フェニックスじゃん。日本神話関係なくない？細かいことは気にすんな。そんな不死の鳥もミサラジカルエイジ蘇りし魂出身のカードで、効果は相手ライフに戦闘ダメージを与えた場合、そのダメージ分自分のライフを回復させる効果を持っているぜ。フェニックスなのに、蘇生ではなくライフ回復効果なのね。まあ、回復も不死みたいなものだし。言いたいことはわかるけど、文字で見るとめちゃくちゃ言ってるわね。で、効果だけどライフ回復自体は弱くない印象なんだけど、やっぱ使いどころがないのかしら？その通りだな。確かに回復効果自体は悪くないのだが、現環境で見れば高速化しているのもあって弱く、全く使い道はないと言えるな。回復する暇あるなら、一気に削れって感じだもんね。ああ、だがスピリットデッキという観点で見ると、その性質上、ライフコストを使うし工程の両方を使うため、この点を考えると悪くない効果と言えるのだが、それでも、使えないと言われているのがこのカードのステータスに問題があるぜ。ステータス？ああ、せっかくのライフ回復効果だが、このカードの攻撃力が1200と低く、このままいけば、1200しか回復が見込めないんだ。確かに戦闘ダメージ分回復すると考えたら、この数値が限界だし、結構物足りないわね。そうなんだ。何より戦闘面ではこの攻撃力のせいで、モンスターの破壊すらできない可能性が高く、当然回復効果の発動も不可能。効果自体は悪くないのだがステータスのせいで、全て台無しにしてしまっているモンスターと言えるんだぜ。あまりにもったいなさすぎる。正直、純粋に回復だけを狙うなら治療の神ディアンケトの方が、圧倒的に使いやすいぜ。あっちはマジックカードで決まった数値回復するしね。一応ユベルダスアクシェリッキリッターが、場にいる状態で手札にあると隙を見て直接攻撃しつつ、ライフ回復が可能というコンボも存在しているんだが、種族属性ともにシナジーがなく、正直狙いにくいため、結局のところ、使い道のないカードとなっているな。仮にも伝説の鳥なのにそんなのでいいのかしら。せめて攻撃力が高ければ救いはあったんだけどな。まさに悲劇のモンスターと言ってもいいかもな。次に紹介するのは、エスプリットバード忍びガラスだぜ。最初に紹介したカードのお仲間みたいなのが出てきたわね。同じテーマで同じパック出身のカードだな。そんなエスプリットバード忍びガラス、効果はこのようになっており、相手モンスターと戦闘を行う際に手札のスピリットモンスターを捨てることで、その捨てたモンスターと同じ攻撃力と守備力の数値をアップさせる効果を持っているぜ。あれ、結構強くない？これいわゆるオネストみたいなものでしょ？そうだな。形は違うが戦闘時に手札から捨てることで攻撃力を加算する部分は、かなり似ていると言えるな。実際、効果だけ見れば奇襲性も比較的高いため強力と言え、本来なら使いどころがあってもおかしくないと言えるぜ。これで弱いの？なんで？理由は2つあり、まず1つがこのカードのステータスだな。なんとこのカード、ステータスが攻守ともに0。つまり捨てたモンスターと同じステータスになるだけで、かなり手札依存度が強いカードとなっているんだ。なるほど。もし手札が弱かったらそのままダイレクトに弱いモンスターになってしまうというわけね。そういうことだな。このカードもせめてステータスが、ある程度あったら強かったんだけどな。そういうのばっかね。そしてもう一つの理由が、シンプルにスピリットと相性が悪いことだな。どういうこと？スピリットモンスターは例外はあるものの共通して、特殊召喚ができないという効果を持っているぜ。つまり、基本的には手札から通常召喚しかできないのだが、このカードの効果で捨ててしまうとほとんどが再起不能になってしまうぜ。なるほど。本来ならそのまま墓地肥やしや蘇生につなげられるのに、スピリットであるがためにこれらにもつなげられないわけか。そういうことだぜ。そもそも攻守がゼロなので、それなら、捨てるモンスターを召喚した方が幾分かましで、最上級スピリットを捨てれば、楽に高いステータスを得ると言っても、再度使用することができなくなる。普通に使えばディスアドにしかならず、非常に無駄の多いカードと言えるな。最初のカードもそうだけど、このテーマのカードは、なんでこんなに厳しい状況に追い詰められているのかしらね。公式に電話で聞いてくれ。それこそ無駄でしょ。一応ステータスを増強しつつ毎ターンコストとなる、スピリットモンスターを補充できるエスプリットパワースポットとは、相性が良く、使い道は作れるものの、前提として運用方法に難があるため、実践的かと言われると、
ノーと言えるな。難しいわね。ただ、ヤマトの神のおかげで墓地にスピリットモンスターを落とす価値が出てきたのは救いかもしれないな。まあ、少しでも使い道があるならそれに越したことはないわね。次に紹介するのは、スサノオだぜ。おお、なんか強そうなモンスターね。まあ、ここに入っているということは、そうじゃないんでしょうけど。察しがいいなレイムその通りだぜ。いや誰でもわかるわ。そんなスサノオはミサラジカルエイジ蘇りした魂にて、収録されたモンスターの一体で、効果は相手に戦闘ダメージを与える場合、そのダメージが半分になる、効果を持っているぜ。ちょっと待って。それってデメリットなのでは？ああその通り、このカードはデメリットしか持っていない、モンスターとなっているぜ。そんなカードあるの？なぜ、このような効果なのかステータスを見てもらうとわかるのだが、星4で攻撃力が2000あり当時、下級で2000を超えるモンスターは、デメリットが付けられるのが普通だったため、このような効果になったと言えるぜ。理由はわかるけど、スピリットってもともと手札に戻るという、デメリットに近い効果を持っているのに、その上でこんなデメリットをつけるの普通にきつすぎるでしょ。そうだな、毎回召喚券を消費しなくちゃいけなくなるし、正直言って、数あるデメリットモンスターの中でも、かなり厳しいカードと言えるぜ。さすがにこれは使いにくいわよね。しかもこのカード、登場した時にはすでに多くの攻撃力2000以上の下級モンスターが存在しており、中には比較的使いやすい、デメリットアタッカーもいたんだ。その中で、ある意味二重のデメリットを持つモンスターとして登場してしまったため、マジで出番がなく、種族と属性も噛み合っておらず、サポートも乏しいため、今日まで使いにくいカードとして影でひっそり存在することに、日本神話でも有名な名前なのに、遊戯王では全く名前を聞かない、モンスターとなってしまったぜ。このカードは公式を訴えてもいいと思うわ。かわいそうすぎる。このカードに関して言えば、本当に使い道がないというか、活かして立てがここまでなく、正直誰か教えてほしいレベルだぜ。あんたがサジを投げたらもう無理でしょ絶対。せめて光属性だったら色々とサポートもできたんだけどな。ここまで恵まれていないモンスターも本当に珍しいわね。ちなみにこのカード、ここまで全くいいところがないのに、初登場時はなんとウルトラレアだったんだぜ。こんな性能でウルトラレアなの？子供たち泣いちゃうわよ。まあ、見た目はかっこいいからどうにかごまかせたとは思うけどな。ただ、さすがに性能面がレアリティと合っていないと思ったのか、2回再録された際にはスーパーレアだったものの、3回目の再録時にはなんと一気にノーマルまで格下げされることに、仕方ない部分はあるとはいえ、レアリティ面でも、かなり残酷な末路をたどっているぜ。本当、このカードには強く生きてほしい。次に紹介するのはリチュア・ナタリアだぜ。なんか急に絶対に神話とか関係なさそうな、名前のモンスターが出てきたわね。ああ、このカードはリチュアというテーマのカードで、日本神話とは関係ないテーマのスピリットとなっているぜ。まあ、これだけカードの数が多いと神話から外れるモンスターも出てくるわよね。そんなリチュア・ナタリアは2012年1月24日から稼働していた、デュエルターミナル破滅の邪竜ウロボロスにて、収録されたモンスターで、効果は自分の墓地のリチュアと名の付いたモンスターを、一体、デッキの一番上に戻すことができる効果を持っているぜ。微妙そう。実際かなり微妙な性能だな。まずリチュアというテーマは儀式を中心としたテーマとなっており、同時に召喚権が非常に重要なテーマでもあるんだ。理由は、通常召喚に成功して効果を発揮するカードが多いからだな。その貴重な権利を潰してまで使える効果ではなく、まずこの点で、評価を大きく下げていると言えるぜ。確かに、蘇生するならともかくデッキに戻す効果だもんね。しかも、デッキトップに戻すためタイムロスが発生することに、同時にアドバンテージも取れない効果のため、非常に効率が悪く、そもそも水属性には、サルベージといった優秀なサルベージカードが存在しており、それらを加味すると、かなり使いどころのないカードと言えるな。今更だけどかなりバッサリいったわね。本当に今更なツッコミだな。とはいえ、全く使えないわけではなく、墓地からカードを回収しまくりたい場合は、候補として入ってくるぜ。まあ、そういったデッキなら採用価値はあるでしょうね。また、地味にステータスも高く、最悪アタッカーとして運用もできるため、そういった目的で使うのもありかもしれないな。ようやくステータスに恵まれたカードが登場したか。正直テーマではあまり使えないが、スピリットとしては、少しは役立つかもしれないな。次に紹介するのは、アマテラスだぜ。なんか神々しいのが出てきたわね。まあ神様だしな。このカードは2016年4月9日に発売されたパック、ザ・ダーク・イリュージョンにて収録されたカードで、裏側表示で存在する場合に効果の対象に取られた場合、表側表示にすることで1枚ドローする効果、リバースした場合このカード以外の場のカードを、すべて除外する効果を持っているぜ。あれ、強くない？確かにワンドローできて、挙句に場のカードをすべて除外できるのは、かなり強力と言えるだろうな。これまでのカードに比べるとかなり強力に見えるけど、マリサ的には最悪のカードになるのね。ああ、なぜそう思うのか早速説明していくぜ。まずこのカード前提として通常召喚が不可能という、デメリット効果を持っており、召喚にはセットしかできないという、致命的な弱点を持っているぜ。けど、
効果発動にはどの道裏側にしないとだし、そこまで気にしなくてもいいんじゃないの？確かにその通りだが、表側表示にしないといけないという、工数がどうしてもかかるし、セットしたターンは、言うまでもないが自力でのリバースは不可能。そもそも最上級モンスターなので、セットにも2体のリリースが必要で、その上、即時の効果発動も不可。即効性がなく1ターン耐えなきゃいけないのは、かなり厳しいと言えるぜ。そうか、特殊召喚もできないししかも最上級モンスターだから、セットには2体リリースがいるし、状況打破しようにもロスがあったり、相手依存になりかねないわけね。そういうことだぜ。しかも最上級のセットなんて、相手は絶対警戒するし、最悪の場合、そのまま除去される可能性もあるため、かなりリスキーと言えるぜ。けど、対象に取られた場合は効果を発揮できるし、多少のケアにはなりそうよね。対象に取ってくる除去効果なら確かに、効果を発動できるものの、あくまで表側表示にするだけなので、表示形式を限定しない除去効果だった場合、結局破壊されることに。効果を無効にするという文言はないから、確かにそのまま、除去されてしまうわね。全体除外効果も自身は免れるものの、自分の他のカードも巻き込んでしまうため、使いどころが難しく、見た目は神々しくて人気なんだが、残念ながら実戦的とは言えないカードとなっているぜ。これで効果発動にロスがなければ、かなり強かったのにね。ただ、ステータスだけ見れば攻守ともに3000と、バランスが非常に良く、スピリットデッキでも、切り札の1枚として採用するのもありと言えるな。そこが優秀なのはせめてもの救いと言えるでしょうね。使いにくく、実用性は皆無なものの使えないことはなく、スピリットデッキを組む際には、候補に入れてもいいカードとも言えるぜ。次に紹介するのは塔を積む白つなぎだぜ。名前といい見た目といい、かなりかっこいいモンスターね。このカードは2023年1月14日に発売されたパック、サイバーストームアクセスにて収録されたカードで、効果は通常召喚したモンスター1体をリリースして、通常召喚できる効果、そして召喚に成功した時に、相手は自身の場のカードを、任意の数だけ選んで墓地へ送ることができその場合、その数だけお互いにドローする効果。この効果を発動したターンのエンド時に、お互いのフィールド墓地のカードを呼び、除外されているカードをすべて持ち主のデッキに戻す効果を持っているぜ。なんかややこしいわね。頭こんがらがってきた。あまり例のある効果ではないしな。簡単に言うと相手は自分の場のカードを、任意の枚数墓地に送るかスルーするかが選べて、もし墓地に送った場合はお互いにその枚数分ドローできる。そしてエンド時にはお互いの場墓地除外ゾーンのカードを、すべてデッキに戻す、リセット効果が処理されるって感じだな。なるほど。一つ目は任意だから発動しない場合もあるけど、二つ目のリセットは確実に発動するって感じね。そういうことだな。これも結構強そうだけど、確かに召喚もしやすく、効果も豪快なのだが、相手に依存する要素が強く、少々使いにくい部分があるんだぜ。確かに墓地送り効果は相手が選ぶし、そこは使いにくいわよね。ドローすることになるし、基本的に相手がこの効果を選ぶことは、あまりないと言えるな。けど、リセット効果はかなり有利じゃない？確かに有利なのだが手札は戻さないため、手札が多い方が有利となるぜ。また一つ目の効果で、相手がより手札を補強した場合、劣勢に追い込まれる可能性もあり、自分の首を絞める可能性も十分にあり得るぜ。闇雲に使うと自滅する可能性もあるのか。強力なのは強力だが、力の制御がうまくできていないと表現してもいいカードで、スピリットという特性とはうまく噛み合っているものの、かなりロマン枠と言えるカードとなっており、使いどころや使い手をかなり選ぶところがネックと言えるな。使えない効果ではないけど、しっかり計算しておかないと、追い込まれちゃうのはリスキーだし、最悪のカードと言われても、まあ、納得はできるわね。コンボ性も薄いしな。霊夢の言う通り使用する際にはかなり考えて、使う必要があるモンスターと言えるな。最後に紹介するのはグンダリだぜ。またなんか強そうなモンスターが出てきたわね。このカードは2009年11月14日に発売されたパック、アブソリュートパワーフォースにて収録されたカードで、効果はシンクロモンスターと戦闘する際にこのカードとその相手モンスターを一緒にバウンスする効果を持っているぜ。苦労して出したシンクロをバウンスできるなんて強いじゃない？確かにバウンスできる点だけ見れば強力かもしれないが、はっきり言って限定的すぎて、かなり使いにくいと言えるぜ。まずこの戦闘時にお互いにバウンスする効果は、すでにネオスペーシアングランモールという、誰彼構わず、除去できるモンスターがすでに存在しており、種族や属性こそ違うものの、ほぼ介護官と言わざるを得ない、モンスターとなっているぜ。グランモール、いたわね。確かにあちらは何でもバウンスできたものね。ああ、このカードが登場した頃はそのグランモールは制限カードで、環境はシンクロ全盛期、その点を意識して作られたのだろうが、結局その後グランモールは制限緩和されており、遊戯王自体、エクシーズやペンデュラム、リンクといった、新しいカードも登場。なのでシンクロ召喚を使用しないデッキも多くなっており、結果的に今では使いにくいカードとなってしまっているぜ。生まれてくる時代は合っていたけど、生き方が間違っていた感じね。なかなかに重たい例えだな。また、このカードスピリットという点を生かそうにも、
も、羅刹という手札のスピリットを見せることで、バウンス効果を発動できるモンスターの方が圧倒的に使いやすく、最大の特徴でも使いにくいという結果に、効果がピンポイントかつ自己完結しちゃってるから、かなり活かしにくい部分ではあるわよね。一応、スピリットのいざないを併用した場合、戦闘時の効果を発動できれば、あちらの除去効果も発動できるので、攻めやすくなるのだが、相手がシンクロを使う前提のカードである以上、やはり採用意義は薄く、どうしても使いどころに困る、カードと言えるな。せめて、エクストラデッキから特殊召喚されたカードとかが対象なら、少しは使いやすかったんでしょうけどね。種族属性もサポートが薄いため、今後シンクロ環境が来るか、とんでもない強化が来ないと活躍はまず無理だろうな。というわけで今回は最悪なスピリットモンスターを10枚紹介していったぜ。ただでさえクロート向けのカードたちなのに、その中でさらに使いにくいもしくは使えないカードがあるとは、思わなかったわ。まあ、これだけ種類が多いとどうしても淘汰されてしまうカードは、出てしまうからな。ただ、遊戯王は時を超えてまさかの強化に繋がり、化けるカードも多いからな。今後の登場カード次第では、評価が一変する可能性もあるかもしれないぜ。そうなってくれると嬉しいわね。今後の展開に期待だな。では、最後に恒例の画像で一言。相棒、人間違えてる。みんなはどんなセリフが浮かんだ？よかったらコメントしてね。崇高なる光を持って、万物すべてを原点に着せ、アマテラス。